皆さんごきげんよう、ラバルルでございます。ということで本日もですね、今ユーロトラックシミュレーター2を開いているんですけども、まあ本日ですね、ちょっとご紹介いたしますのは、皆さん気になるですね、最近ちょっとね質問いただく、グラフィックボードとですね CPU のですね管理、私がまあいつもねこの高画質で今配信してたりとかゲーム実況撮ったりしてるんですけども、グラフィックボードだったり CPU の管理ってどうされてますかっていう質問が結構いただくんですよね。でたまに私こうやってつけて、今左上の方にね出てると思いますけども、GPU の温度と、使用率、メモリーの使用率と、あと CPU の温度、使用率が出てると思います。でこちらの方をですね、まあ表示させる方法、まあ皆さんわからないということで質問結構いただくので、こちらの方ねちょっとご紹介していきたいと思います。これショートカットキーをねこう押すだけでパッと表示できるんで、今どれくらい自分が使ってるかっていうのがわかりやすいんで、こちらの温度をですね管理することによって、ゲーミング PC のねグラフィックボードと CPU を長く使うことができるように、まあケアしていくということになっております。まあ今 GPU が61度で使用率が 53% で、 CPU が73度、ちょっと高いですけども、80度までが許容範囲なんで、まあだいたいこれぐらいですかね CPU は。なのでまあ全然許容範囲というところで、まあフレームレートはね60でやってるんですけども、まあいい具合かなと思っております。でまあこちらのですね、私 MSI のアフターバーナー使ってるんですけども、そちらの方の導入の方法をご紹介していきたいと思います。ではでは早速、はい、ということでまた概要欄の方にですね、こちらリンク貼っておきますので踏んでいただけたらなと思います。めちゃめちゃかっこいいMSI アフターバーナーということで、こちらの方ダウンロードをしていただけたらなと思います。はい、ということでダウンロードをしてインストールしていただきますと、この画面がデフォで出てくると思います。私はちょっとデフォ好きなんでデフォルトの方にしてますけども、こちら UI の方も変えることができます。はい、でまあこれグラフィックボードですね、こちらの使用率とかが出てくるんですけども、温度も出てきますね。でファンスピードとかも変えられるんですよ。ファンスピード変えて結構冷えるようにもできますので、はい、こちらの方の設定をちょっとご紹介していきたいと思います。まあ歯車マークですね、こちら歯車マークしていただいて、一番最初がまあ全般ということで情報が出てきますね。私の場合は、3090というところで、はい、ここら辺を私は、いじっておりません。でファンですね。でこれすごい使えるのが、これファンスピードを変えることによってグラフィックボードのねファンのスピードを早めて温度を下げることができるんですよ。で私の場合はですね 50% 超えたあたりから、ファンスピードを上げるようにしてます。横がこれファンの回線速度ですね。でこちらテンパーチャーですね。なんで30度超えたあたりから上がってきて、50度ですね、50度超えたあたりからファンスピードをマックスにしております。はい、でこれファンの2の方も2枚ついてますんで、1と2両方ですね、50度以降になったらマックスで、で大体まあ70度以下になるような感じで私の場合は設定しております。80度超えちゃうとねちょっとクロックしちゃうんで、はい、こちらの方ぜひ皆さんやってください。めちゃめちゃ使える設定でございます。で次モニタリングですね。こちらの方が私がさっき使っていた画面に映し出す設定でございますね。で必要のあるものですねチェックしていただいて、こちらにオンスクリーンディスプレイの表示っていうのがあると思うんですけど、これ選んでないやつはついてないんですよ。なので必要なものを選んでここのチェック入れていただけたらなと思います。でそして適用したらショートカットキーを押すだけで表示できますので、はい、で GPU のテンパチャーですね、温度と使用率こちら入れた方がいいと思います。であとやっぱ CPU ね、クロックとかは私入れてません。チェックついてますけど入れてません。ファンスピードも入れてないので、 CPU こちら CPU の温度をですね1じゃなくてね、なんかまとまってるのがあったはずです、これですね、はい、これを入れてます。私はこれですね、ユーセージ、まあ使用率ですね、はい、クロックも入れてますね。これ入れてるやつがここで出るんで、フレームレートも出ますんでね、フレームレートも入れていただいて、でアベレージも私が足しております。まあこれぐらいかな。で適用していただければなと思います、モニタリングね。で
あとね、確かショートカットキーがあったはずなんですよ。ショートカットキーどこ、あ、これですね。オンスクリーンディスプレイの切り替えってやつ、これ私ゼロボタンで表示されるようにしております。なんで、ナンバーキーのゼロを押すとさっき の画面上でユートラの画面上に表示するということになっております。こちらもやってください。めっちゃ使う。ベンチマークとかは私はやってないので、スクリーンキャプチャーもやってない。ここら辺はいいと思います。でユーザーインターフェースはさっき言ってたこのデフォのやつから変えられると、こちらで変えられるんじゃない、これいっぱいある。なので私はデフォで見ております。まあ後でちょっと選んでみようかな。こんな感じ、いろいろビッグエディションとかありますね。あ、ビッグ見やすいかもね。はい、ホワイト、かっこいいねこれ。これはこれでかっこいいね。でもちょっと温度見にくいね。ファンスピードと温度が見にくい。ウッド、いいな、ピック。ああ、これも見やすいね。こういう見やすいやつが本当はいいのかもしれません。これいいね。これにしよう。はい。で、そうするとこちらも変わると、ファンスピードも出てきて、で、テンパチャーも出てくるというところで。で、私はこれサブモニターの方に入れてみてるんで、まあ見やすく。できるというところになっております。で、私がいつも使ってるのはこれにタスクマネージャーですね。で、こちらで出して、で、あとこれ HYINFO64 というものを使っております。これもめちゃめちゃ使えるんで、こちらの方もね、ちょっと今度ご紹介していきたいと思います。これもほんとね、グラフィックのね、ジャンクション温度って言ってね、内部のコアメモリーのね、コアのメモリーの温度を出してくれるんですよ。GPU の温度だけじゃなくて。これもめちゃめちゃ使うんで、はい。こちらの方もちょっと今後ご紹介していきたいと思います。で、こちらの設定を全部やりますとですね、このような感じで表示されるようになるということになっております。めちゃめちゃ見やすいっすよね。上からグラボの、温度と、パーセンテージ、メモリー、CPU、RAM と。で、下が FPS になっております。私は60で固定でやっております。60で、YouTube60 までしかね、放送できないっていうのもありますけども、私の場合、画質に全振りして、メモリーの使用率を下げてるということになっております。で、まあ、GPU の温度もね、まあ、60固定なんですよ、大体。で、CPU も70前後で、こちら固定されております。で、こちらなんですけど、前まで私 CPU の温度ね、90度ぐらいいってたんですよ。20度ぐらい下がってるんですけど、これ、デフォルトでですね、3090ってオーバークロックしてるらしいんですよ。で、こちらのオーバークロックしてる状態でユートラで高画質でやると、常に90度なってるんですよね。で、タスクマネージャーだとね、CPU の温度が出ないんですよ。なんで使用率が今 30% で70度なんで、使用率 50% いくとね、もう90度超えてることになるんですよ。で、CPU の温度って、一応余力がですね、80度までなんですよ。80度以上だとちょっと危険というところなので、まあ70度だと全然余力があと10度ぐらい。まあ私の場合72度なんで8度ぐらいなんですけども、まあ余裕がある状態をキープできるような設定をね、ここから皆さんこれで確認して、MSI のアフターバーナーで確認して、おのおの設定、グラフィックボードとかみんな違うもの使ってると思うので、設定をしていくということになっております。で、まあ今、こちらヨーロッパの都会の中にいて、なおかつトラフィック結構走ってるんで、結構重い状態になってると思います。はい。結構重い状態でこれなので、田舎道とかだともっと軽いんですよ。オブジェクトが少ないんでね。うん、都市部はやっぱ建物多いので今重い状態でこれということになっております。はい。なのでまあそちらの方のね、設定の仕方も今後ちょっと小出しでご紹介していきたいと思いますので、皆さん楽しみにしていただけたらなと思います。今回はですね、こちらMSI のアフターバーナー使って画面上にですね、こちらのフレームレートと、GPU、CPU の使用率と温度を表示して管理するっていうやり方をご紹介いたしました。参考になった方ね、ぜひチャンネル登録、高評価よろしくお願いいたします。ということで、まあせっかくね、皆さん、私もそうですけども、努力して頑張って買ったゲーミング PC、 こちらの方ね、大切にね、長持ち
置させたいと思います。思うのはねみんな一緒だと思いますんで、ぜひこちらの方参考にしてね、本当に大切にね、ゲーミング PC 使ってやっていただけたらなと思いますので、はい、まあ本当にこの後の私のこの設定もう結構完成されてると思うので、こちらの方の設定の方もご紹介していきたいと思いますんで、リシェード入れてこれなんで、これリシェードなし、リシェードなしでもね、私リシェード結構軽くしてるんでそんなに出ないんですよね、1度2度ぐらい、うん、なんでこちらの方の設定もねご紹介していきたいと思いますので、ぜひチャンネル登録していただいて見逃さないようにしていただけたらなと思います。はい、というわけで皆さん、またラバちゃんのですねユーロトラックシミュレーター2のですねこちらの設定動画でお会いいたしましょう。ぜひぜひ皆さん参考にしてください。ということで、じゃあみんな愛してるぜ。